じゃあ、いただきます。いただきます。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。そろそろ尻尾を出してくれないかな。え、何の？おじちゃん、そろそろ女子大生とは仲良くなれた？まだまだ尻の下に惹かれてばっかしだよ。そういえばさ、いつの間にかこっちの気持ちがバレバレなんだよね。君何かバラしちゃった？数学だけ本当に高校生レベルなんだ。まあね。じゃあ安子お姉様に三角関数を教えてくれない？え、それじゃあ立場が逆じゃない？だって私なんだかちんぷんかんぷんなんだもん。まあいいや、お安い御用だよ。まず三因式は自然界に存在するあらゆる波動の元になる形なんだ。え、どういうこと？これはね、自然を注意深く観察していれば、そこら中に記されていることなんだけどね。お兄ちゃん、それ赤い線だから多分プラスの電線だよ。じゃあこっちの青い方は？ん？マイナスじゃないかな。あれ？でも黄色いのもあるけど、どうして？結論としてはだな、俺たちが触っちゃダメだってことだな。ことだな。これ、やっとできたんだ。そう、夏は暑いからさ、もうやれやれって心境だな。でもおじちゃんって魔法使いみたいだね。はっ、なんだそりゃ。木の枝をこんなものに変えちゃうんだから。ああ、そういう意味か。だったら、何かを作ってる人はみんな魔法使いだよ。百姓も、工場で働いてる人も、陶芸家もガラス職人も、大工も板金工も絵描きもみんなみんな魔法使いだな。なんだかこの世界ってすごいね。本当に分かって言ってんのかお前。
もうじき秋が来る。そして秋が終わるとここには何のとも残らないんだ。静寂の世界になる。俺が相手ね。行け行け行け。よし行け。頑張れ。よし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 。どんなもんだい。行け行け行け。ごめん、持ってないよ。二人とも持ってないみたいだな。じゃあ、これでいいかな。頑張れ。わあ、負けちゃうってば。僕の勝ち。技レベルがアップしたよ。今度はどんな技を出すんだろう。それと交換しよう。頑張れ。わあ、負けちゃうってば。わあ、負けちゃうってば。ああ、強くなりたいよ。じゃあ、次は俺の番ね。よし行け。頑張れ。ああ、悔しい。次、僕の番か。頑張れ頑張れ。はあ、負けちゃった。じゃあ次は俺の番ね。よし行け。頑張れ。ああ、悔しい。
次、僕の番か。頑張れ頑張れ頑張れ。やった、いけるかも。なりたいよ。おお、ついにこの虫も受賞したぜ。名前をつけてあげなきゃ。じゃあ次は俺の番ね。よし行け、頑張れ。あー、負けちゃったよ。次、僕の番か。頑張れ。僕の勝ち。技レベルがアップしたよ。今度はどんな技を出すんだろう。それと交換だね。相撲で負けた虫は今日一日だけ使うの禁止なんだ。でも負けた虫なんてみんなすぐ虫交換に出しちゃうんだけどね。だから欲しい虫が出てきたらとにかく勝って虫交換に出させることだね。相性の良い虫にだけやたらと強いやつもいるんだ。対戦メモで虫の種類ごとの成績を見て相性の研究をするといいぜ。俺たちは虫の種類ごとに一番でかくて強いやつをキングって呼んでるんだ。でも虫ランクでキングをリクエストできるのは1日1試合だけね。どんなに大きな強い虫でも数打ち当たるで勝負されたらいつかは絶対負けるだろ。土俵の左上にある虫ランクっていうのはね、俺たち兄弟が土俵に出す虫の強さをリクエストするためのものなんだ。強いでたくさん勝たれたら
こっちも本気でもっと強い虫を探してこようと思ってる。ま、頑張ってくれよな。虫を鍛えて技レベルを上げると新しい技を覚えるんだ。そうすると虫の強さも大きく変化することになるんだぜ。兜は怒ると突っ張りが増えるんだ。うっちゃり系の虫が出てきたらこっちの兜を叩いて突っ張りを出させるといいよ。じゃあ俺たちも元のところへ帰るぜ。ボクちゃん、またね。今日も暑いわね。ボクくん、遊びに夢中になって熱中症になっちゃダメよ。なんだそれ。暑い日に体温が上がって具合が悪くなることよ。子供は大人に比べて体の体温調節機能が未熟なの。症状が出たら風通しが良くて涼しい木陰や室内で静かにするのよ。水分をたっぷりとってね。あと濡れタオルで冷やしたり、うちわで風を送ったりして体温を下げることも大事なの。意識がなくなったり症状が重い場合はすぐに病院に運んで手当てしてもらわなきゃいけないのよ。ねえおじいちゃん、おじいちゃんは奥さんとどこで知り合ったの？家内は塩立の駅前カフェで女給をやっとった。わしゃ一目惚れじゃったよ。へえ。大正時代の話じゃ。笑わんでくれよ。お姉ちゃんってどういう音楽が好きなの？いや、ハワイだね。ホワヘロ。ハワイアン？ごめんね。肌日陰合いで。それ、本当にハワイアン？あれ、お姉さんここにいたんだ。こんにちは。今日も綺麗な夕日ね。うん、でも毎日同じだね。そうだね。そういえばお姉さんは子供の頃東京の本郷に住んでたんだけど、仲の良い友達がいた公団のアパートから毎日夕方になると富士山が見えたんですよ。夕日に照らされた富士山のシルエット、東京のど真ん中から毎日見えるなんて結構すごいでしょう。
ねえ、おじちゃんはなんでこの曲を聴くと悲しくなるの？いろんな悲しいことを見てきたからな。どんなこと？おい坊主、あんまり人の心の中を覗いちゃいけねえぞ。さてと、腹減ったろ。晩飯の時間だぜ。じゃあ、いただきます。いただきます。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。なんだかみんな落ち着きがねえようだけど、どうしたんだ？それはね、明日の朝、でっかい花火が打ち上がるからよ。今度はまっすぐ飛ぶかな。大丈夫だって。言えばさ、いつの間にかこっちの気持ちがバレバレなんだよね。君何かバラしちゃった？陽君、明日今年の夏最後のロケットのテスト打ち上げをするって言ってたよ。テストってことは本番があるってことなのかな。あの大きなロケットが本番用ってことかな。ねえ僕くん、なんか知ってる？おじちゃん、今日もお酒飲んでるの？うん、少しだけな。ナボブズ、隣の部屋の女はいつくらいからこの民宿に泊まってるんだ？僕がここに来た1週間くらい後かな。じゃあ、8月の6日とか7日くらいか。
それがどうしたの？いや、なんでもない。大人ってお酒